はい、メリ君です、休みを待てず 13,900KS に完走しちゃいました。仕事帰ってからやったんでね、だいぶ時間かかりましたけど、まあなんとか無事終了しました。で早速ね、シネベンチをね回してみたんですけど、いや結構すごいですね。 13,900K の手動 OC をベースにもうちょっといじってみたんですけど、水冷で 43,090 マルチ、シングルで、2,375 という結果になりました。いやいや、これはなかなかシネベンチ番長ですね。まあこの結果がゲームに結びつくかどうかは、またゆっくりやってみたいと思います。設定の結果、まあ各クロックはこんな感じですね。まあなかなかの電圧耐性ですね。はい。で水温の方も、一番右側ですね、マックス温度、まあギリギリ、95度でサーマルスロットリングが起きないところを狙ってギリギリの攻めですね。まあ、まだまだ改善の余地はありますけど、まあ、6ギガ以上で動くっていうことですね。いやーすごいな。まあ空冷じゃねここまでいかないですけど、やっぱりねこの CPU 空割りして水冷で使うのが楽しいかもしれないですね。これであとゲームも早ければ万々歳なんですけど、まあどうなんでしょう。はい、とりあえず時間かかっちゃったんで今日はここまでにしたいと思います。それではまたね。じゃあね、バイバーイ。